おはようございます。黒犬です。今日なんですけども、今日は男が女の子を口説くときにどう思う、最初の印象はっていう話なんですけど、まあ最初の印象、皆さん男の人だったらどう思いますかね。最初僕なら、僕は別に容姿も大事なんですけど、やっぱその初めの印象ってやっぱ大事じゃないですか。元気な子とか明るい子が僕は好きなんですけど、まあ、特に話しやすい子が好きで、男の子は大体もう「あの子可愛いな」から始まるんですよ、会話が。ちょっと多分女子も正直一緒だと思うんですけど、でまあ人によって、まあ、どの人がタイプみたいなのは違うんで何とも言えないんですけど、あの子めっちゃ可愛いないみたいなから始まるんですよ。そっから始まりますね。それで大体男はその女の子に対して好きな人おるん、気になってる人おるんみたいな聞くと思うんですけど、やっぱ好きな人って言われておるって答える女子だもんす、いると思うんですけど、少ないと思うんですよ僕。でも気になってる人おるって聞いたら、ああおるかもしれへんってなるじゃないですか。ちょっとそんなに言い方も結構オブラートに包んでるんで、やっぱ大事じゃないですかオブラートって。 なんか好きな人もがっつりじゃないですか。もうがっつりっていうのはあんま良くないなと自分も思ってて、僕が言う時は気になってる人おらへんみたいな聞きますね。でも電話で聞くか、LINE、メールとか LINE で聞くか、直接会って聞くか、やっぱその3つでも全然違うと思うんですよ。でも直接気になってる人おるんって言ったら、ほんまにもう、もろに狙ってるみたいになるじゃないですか。やっぱり、少し、それもオブラートに包むのであれば、やっぱり LINE、メールの方がいいかなと思います。まあ電話でもいいと思うんですけど。もう電話までしだしたらもう勝ちですけどね。もう付き合えますよ、多分。わかんないですよ、僕の感性なんで。それで、絶対、男の子で絶対、大体好きな人いるじゃないですか。まあ、いない人もおると思うんですけど、ボーイズラブみたいな。まあ、女性でもいると思うんですけど、最初見て、話しかけて、そっから話がちょっとバーって展開していって、 LINE まで行って、 LINE で、まあ、1、2ヶ月経ってみたいな。でもな、でもなじゃないわ。でも自分で思うには、何ヶ月でぐらいでいい感じに持っていくとかまだ分かんないじゃないですか。そんな、でも返信早い人もおれば遅い人もいるので、僕は多分合わせるタイプで、もし相手が遅いのであれば同じぐらい開けて返しますね。そんぐらいしないと、なんかこいつめっちゃ暇やんって思われてもあれなんで。僕はですよ。女の人どうなんですかね。男の人のこと知りたいんですかね。まあ、そのことについて話していきたいんですけど、男はまあ最初容姿から大体入りますね、その友達同士でいるときは。まあそれだけです。それだけじゃないですけど、そっから入りますね。でもあいついいやつやなって入るときもありますよ。まあいろいろありますね。それでまあ女の子が多分気になってること、なんなんやろ、なんか男って他の女の子とも喋るじゃないですか。いろんな女の子と喋るじゃないですか、人気者って。でもやっぱその男の子が好きな子に対してはやっぱちょっと違うようなアクションを起こすと思うんですよ。でもそれがあなたなのかは分かりませんよね。あなたしか分からへんの見つけるのはちょっと正直難しいと思うんですけど、難しいですね。そこの駆け引き難しいね。友達と同じ人が好きみたいな、女の子が2人とも同じ男の子好きみたいな状態があったとして、その
このラインと自分のラインを見比べるっていうのはできたらいいんですけど、やっぱ難しいじゃないですか。そんな聞けないじゃないですか。でもどっちかが、あの子好きやねんとか言ったらもう、大体見せてもらえるじゃないですか。その見せてもらえた時に、自分と比べてどうやろうと。ちょっと、送ってから、見れたら、すごくいいじゃないですか。でもそこで、あの子は、絵文字や、なんか絵文字とか使ってたのに、私の時ないみたいな、なって、落ち込んだり、まあ、すると思うんですけど、それはそうなんだけど、逆に自分にまあ絵文字ついてて、相手にも絵文字ついてないみたいな。そうなったら、やっぱ嬉しいじゃないですか。やっぱ、そこまで、しないと分かんないんですけど、その相手の気持ちっていうのは、まあ、正直、男と電話して、まあ、ほんまに友達っていう人もたまにいるじゃないですか、電話するのも。まあ、なんで難しいんですけど、やっぱ、あれじゃないですか、電話でその気になってる人とか聞くようになったら、やっぱり、その子が好きということではないでしょうか。自分ならそう思います。電話してて、その女の子から気になってる子おるみたいな聞かれたら、やっぱおるって言うじゃないですか、大体は。いや、おらんとは言わないですよ、電話してて。男子は多分、でも男子でも単純なんで電話したらいける説もあるんですけど、電話できたらね、その電話、その長い1時間とか、まあ、1時間2時間とか電話できたら、もう大体もう勝ち確じゃないですか、女性の方は。でも男性の方、男性も多分1時間2時間話せる仲になったら大体付き合えるんですよ。まあさっき言った通り、そのほんまに友人っていうのはあるので、それは分かんないんですけど、まあそれは自分で見極めるしかないですね。もう自分でも分かんないんで、やっぱり青春というもの大事なんで、口説き方って言われてもね、わかんないですよ。でも、なんて言うんだろうな。まあ、難しいですね。まあ、これからの季節で、やっぱ、人肌恋しい時期だと思うんで、何かあると思うんですけど、そうなったら、片っ端から行くのもあれなんですけど、そういうやつと思われるの嫌だと思うんで、やっぱ一人を大切に、口調が一番重要かなと僕は思うんで、口調ちょっといい感じにしてください、自分なりの口調。やっぱ大事ですよ、男性も結構口調に関しては結構敏感なんで、口調は気をつけた方がいいです、女性の皆さん。まあ、今日はこのくらいにしておきたいと思います。まあ、いろいろ喋りたいんですけど、まあ、今日はこのくらいにして、また次回お会いしましょう。はい。ぜひチャンネル登録、グッド評価よろしくお願いします。それでは。